はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロ2017マイライフ続きをやっていきたいと思います。前回で投手としてのレギュラーの地位が固まったので、いよいよ二刀流として動き出すところですけれども、とりあえず目標が不動の5番打者へになってますね完全に野手用の目標になってるな。まあちょっと体力もね、気にしていかないと野手としての出場機会がなくなっちゃうんで、寝て、で今日は巨人戦、これ出んのかな。あー、なりきりプレイになってるね。今日の試合俺と勝負しないか内容はそうだな、どちらが多く盗塁できるかで、どうだ、盗塁なんてできねえよ今村さんが勝負を、持ちかけてきたって。これさ、自分のさ土俵で勝負しようとしてるよね。今村さんって足速いんだっけ、よくわかんないけど無理無理無理、絶対無理だよ、俺足遅いの知ってんだろ。全く今日はやめとこう今村先輩ひでえな。そもそもさ今村先輩出てなくねオーダーにいないんだけど、まあいいや。あいつ足遅いから盗塁で勝負しようって。しかし俺は断る後輩だからね、たとえ先輩であろうと、ここはプロの世界だ。実力があれば発言権もあるはずだ。大阪です。読売ジャイアンツ対広島東洋か、18回戦の模様をお送りしてまいります。センター俺センターか、ちょっと待って、ジャイアンツの攻撃やだな。おーおーおー、絶対動くからね。これでワンアウト、ランナーはありません。空振り三振。怖い怖い怖い、本当怖い。あ、ようだよう。第4球を投げました。今日の先発誰だ、それを見てないね。ライトへ取ってアウト、スリーアウトチェンジ。ちょっと俺センター嫌なんだけど。1回の裏が終わりまして、か同じく立ち上がりを無得点に抑えています。2回の表、これからちょっと待って、スコア、まあ野手データ、安倍さん、野間さん、菊池さん、ヒット打ってんね今日、鈴木さん、エルドレッドさん、田中さん、石原さん、福井さん、めっちゃ赤いんだけど広島だからかな福井先輩めっちゃ赤いっす。まあ4番はそりゃ鈴木先輩だよな。で自分は6番にいるから、まあそれを5番に、なんとかエルドレッド先輩を引きずり落とさないといけないのか。ようやる気ねえな坂本4番、阿部5番、ここら辺はもうあんまり変わってないかな。よっしゃ、やっていくか。第9、俺が出たからには点を取っていくぜ。ここはよく選びました。第2球直球ストライク、タイミング合いません。投球はこれから3球目。見送ったストライク、ドロップカーブか。追い込まれました。追い込んでからなんだかんだで追い込まれてしまったな。投げた、これは見送ってボール、スラーブ。今度はツーボールツーストライク。次は5球目。投げた、強い上げてしまったか。入れば先制だ。入る、伸びていった。おお、フェンス直撃か。二塁までいけたかなこのね、走っていいんだか無理なんだか判断できるかな。怖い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 、マジ怖いこれでワンアウト、ランナー。これ内野手とか本当無理だな。外野でこれだろ、打ちました。1、2塁間、うわ、あんなん飛びつけないよ。ナイスバッティングです。ちょっと無理だったけどさ。先制のランナーが出ました。バッターは6番村田、投げた、外角、守備いくつだったっけ、 D とかだった気がするんだよな。さあ6球目、ランナースタート、スタートしたか。おー、阿部走力 G のくせに走ってんな。投げた、打った、痛烈な当たり、これは、おー、すごい、後ろから見るのもまたすごいよね。ジャイアンツこの回の攻撃はラストバッターから始まり、打った、セカンド左への打球、セカンド、アウト。これでワンアウト。さすが菊池先輩、いい動きをしてくれる。最初のバッターも打った、来た来た、来てない。ヒットになります。お、取れなかったのか。こういうのってさ、俺後ろをカバーしなきゃいけないのかな、反らした時のために。カープ同点のピンチを迎えます。マジさ、そういうさカバー的な動きが全く分かんないからな。打ちました、セカンドの右、一塁送球アウト。こういうさ内野でさ処理できる時とか、一応なんか動かないといけないのかな。打ちました、これはファースト正面。
で自分で自分でベースを踏んでアウト、3アウト、なるほど、勉強になるな、後ろから見ると。ゲームは中盤4回に入ります。第9そのお勉強台として投げました、外角高め、点を取ってあげましょう。第2球投げました、これは見送ってストライク、スラーブ。第3球を投げました、きたー、よしよしよし、一直線、入った入った、ホームラン、第9号ソロホームラン、宇宙間スタンドに叩き込んだ、ストレートを完璧に取られました。いやー、俺が出ると多分ねピッチャーも安心できると思うんだよね。あとは自分が崩さなければ勝てるっていう、4回の裏点は絶対取る。の攻撃に入ります。ちょっと待って、守備面はかなり不安があるかな。ポロリして点を献上してしまう可能性がある。これは、これ待って待って待って、これはどっち、肩は俺ちょっと弱いから任せるよ。ボールはセカンドへ、阿部ツーベースヒットを放ちました。おー、阿部に打たれたか。ランナー一人を置いて迎えるバッターは村田、打った、これはファースト正面、きっちり抑えていこう。そのままベースを踏んで2アウト。さあ、ギャレット続く場面で迎えるバッターはギャレット、ストレート、フォアボールか、フォアボール、バッターは8番、ここが踏ん張りどころだな。最初のバッター打ちました、1、2塁間の当たり、抜いていった、抜けてしまった、ボールは中継、ジャイアンツ1点返しました。バッターはピッチャー吉川、さてまだピンチが続くね。スタートします、三振、とりあえず1点で抑えたか。4回までが終了しまして2対1、もう1点くらい取ってあげたいけどね。1番からの攻撃、先頭打った、破った、うわ抜かれるね。ボールは中継、ちょうどいいバッティングを見せました。さあ、ノーアウトからの同点のランナーが出ました。これは何、バントしたのね。ランナー2塁に進みました、カープ同点のピンチを迎えます。ストライク、おお、さすが、ボール球を振らせました。さあ、そして坂本か、坂本打ちました、これはショート、あ、大丈夫だね、スリーアウトチェンジ。さて次回回ってくるね。点を取ってあげましょう。しかもさ、点入ったってことはさ、これエルドレッドホームラン打ったのか。連発しよう、連発。投げました。打った。オーラー、どうだ。いった。一直線。入った入った、ホームラン。第10号ソロホームラン。これで2打席連続のホームラン。初球をうまく捉えました。4対1。よしよしよし、これで今日の福井さんの勝ちは安泰かな。めっちゃ点取ったな、ここでチームがノリノリになったのかな。見事ジャイアンツを下しました。4点取られてるからね。本当に今日は、イエーイ、本日2ホーマー、そして10号到達。早速だよ、早速ヒーローだよ。敗戦投手は吉川。いやー、今日はね、初めての野手でちょっと緊張しましたけど、あんまりボールも飛んでこなかったんでね。こうやってヒーローに選ばれてるけどさ、いずれ守備面のねボロが出るからね。あいつザルだみたいな。だ、その分自分で点を取ればまあいいでしょう。2ホーマーとは絶好調だな、まあ、絶好調だからね今。あとは奥、スタミナが上がるんだ普通に。あとは奥井だな、奥井。これいうのもやるんだやっぱり。ちょっと待って、これでもさ、毎試合出るの、伝説のホームランバッター、これしよう。ミッションスタート。今日は大活躍だったな。俺はいつも大活躍だよ。まあ、ただ奢ってもらってばっかりだからね。まあ1年目だからね、しょうがないよそれは。で移動か。これはもう完全に1試合1試合やっていく感じだな。4位のスワローズ。あんまり。スターティングオーダーは変わってないけど、大瀬良さん、マツダズームズームスタジアム、あ、そうか、今日からスワローズ戦か。センターだね、俺はセンターだね。川端、わあ、青徳がいっぱいだな。上田、レーザービーム、
これは尾平そのまま幽閉だし名前で登録してんのか。対左 G とかめちゃくちゃ左に弱いんだな。秋男足が速いんだね。うおー山田とかめちゃくちゃ強いんだけど、すげえプルヒッター。パワーヒッターはついてないね。足も速いね。こいつめちゃ強えな。これは大引き、大引き。なんかさ、すげえやる気のない顔してんだけどこの選手なんだよみたいな。やる気は好調だけどね。坂口、守備系だね。ちょっと肩があれだけど、竹内高速チャージ持ってるんだ。中村、キャッチャー D だね普通に。肩と守備とか補給、守備面は結構強いけど、村中スプリットがすげえな。一発支給、球速も150。やっぱ球速150くらいはあるよねプロ野球選手は。第9投げた初球から打ってった。怖い怖い怖い。掴みました。おこれでワンアウトランナー。ああいうの果たして俺だったら取れたかな。投げた打った、これはショート正面。うん、ああいうショートがさ、そらす可能性あるからね。最後エラーとかで。バッターは3番雄平、現在の打率は2割3分。低め空振り三振。どこか最後はスイングアウトの三振で仕留めました。回ってきたんだけど、めっちゃ打ってんな。第9内角低め。もうスプリットを、ね、持ってる選手はねちょっと打ちづらいんだよね。スラーブ、スラーブも外角高め。結構曲がるね、好調だから。ヒット一発病だなお前は。いや完全ノックアウトだな。これ今日大瀬良さんめちゃ楽だよ。もう4点も取ってくれたわみたいな。スワローズの攻撃、バッターは恐怖、ストレート、フォアボールか。調子に乗ってんじゃないですか。しし点取ってあげたからって。サードゴロゲッツーになるか。あ、ゲッツー。セカンドフォースアウト。いいね。ちょっと気を引き締めてくれたかな今の俺の言葉で。後輩にここまで言われちゃ黙ってらんねえぜっていう。でなんだかんだで3人で抑えて、しかもヒット0本。3回の表4点を追いかけます。スワローズの攻撃、先頭バッター打ちました。いい当たり。これは取れる。掴みました。ああ、ああいうのってやっぱり俺も行った方がいいよね。バッターは8番中村、投げた、打ちました。これは大丈夫大丈夫大丈夫。取りました、うんうんうん、これで2アウト、ランナーありません。バッターはピッチャー村中。なぜかあんまりセンターには来ないな。そういうもんなのか。フルカウントから結局フォアボールです。バッターはトップに帰って川端。まあ、ただ2アウトから。よしよしよし。3回の表が終わって4対0か。4点リードは変わりません。ゲームは中盤戦に入ります。上田、この回のトップバッターは上田。最初のバッターボックスはショート打ちました。これはこれどっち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 。ああもうこれでワンアウト、ランナーはありません。バッターは3番雄平。レフトにお任せするしかないからな。俺守備範囲は狭いぞ。足遅いから。ベースを踏んで2アウト。これで2アウト、ランナーありません。投げた、打ちました。来ないね本当に。センターだけなぜか来ないね。3アウトチェンジ。すげえみんな優しいな。4回の裏これからカープの攻撃に入ります。周囲がねザルだっていうことが分かると。センター狙え、センター2球で並ぶり。やばい、ちょっと集中しよう。投げました。これはスプリットでしょ。カウントは2ボール1ストライク。第4球を投げました。打った、振り遅れた、中間へ持っていきましたが、これはだってセンターに飛んでるからね。これでワンアウト、ランナー。5回の表これからスワローズの攻撃に入ります。2ストライクから打った、セカンド左横のフライになりました。セカンド取りました、まあ、こういうのはね取れるけどね。速い球が来たらね内野手とか本当無理だよ。打ちました。これは大丈夫か。取りました。これで近寄ってるね。レフトもバッターは7番竹内。第1打席はゴロリする可能性あるからね、まあ、いくら守備が上手いって言っても。最後は空振り三振で打ち取ります。ゲームは後半に入ります。この回の先頭バッターは中村。第一打席はライトフライ打った当たり。これどっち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 。これ今のってさ、どっちかがさ後ろ行った方がいいよね。と俺の肩を見ろ。送球の間に三塁へ。ポテンポテン。中村スリーベースヒットを。やばい今ピンチヒッターはバレンティン。バレンティンじゃねえかよ。マジかよ。
これやばいぞ。投げました。見逃し三振。さすが。ここのピンチを乗り切れるか。これはライト犠牲フライか。まあこれはもう無理だよな。あそこまで深いところに打たれたら。打ちました。打球はファーストポール。エルドレッドバックしていった。落下点で構えます。取りました。これで3アウト。6回の表。すげえ走ってきたな。こんなに外野走ってこねえだろう。内野の方に。取られたら取り返す。失投はね、うまく捉えれば持っていけるんで。ゲームはこれから終盤に入ります。この回のトップバッターは雄平。今日は三振と打った。田中ボールを取る。一塁へ送る。アウト。うん、いいね。これでワンアウト。ランナーはありません。バッター結局今日守備機会ねえな。山田。なんだかんだね。見逃しの三振。バッター、バントの名手、大引き。バントの名手って言ってね。だと誰も出てないからね。あ、来た来た来てない。全然伸びないわ。アウトチェンジ。大瀬良見事。いやでも。八回の表。大瀬良さんあれだな。なんだかんだで一失点に抑えてるな。この回の先頭バッターは。打った痛烈な当たり。いややっぱりさ、セカンドとさ、ショートだよね。ランナーはありません。こうやって見てると投げました。流し打ちどうだ。ライナーだ。ヒット。これはまた長打になるんじゃん。竹山ナイスバッティングです。今度俺のとこに来ないけどさ。代打は今波。スワローズ代打構成に出ます。第3球を投げた。打ちました。これは打たされてサードフライ。おお。サードを掴みました。これで2アウト。ランナーは1塁変わりません。変わった。かピッチャー交代です。大瀬良降板。右の岡田。これが23試合目の登板。バッターここも代打を送ってきたね。続けざまに代打を起用してきます。投げた。打ちました。引っ掛けた。サード後方のフライ。サードで大丈夫だよね。これで3アウトになります。一塁ランナー畠山残塁に終わりました。8回の上の方も席がちょっと空いてるね。まあまばらだね。満席ってわけではないか。チャンス。さてここをきっちりと取っていこう。二塁はセーフ。第9投げた。バッターの足元。5-1-1。第2球投げた。外角低め。スライダーは外れても。だいぶ警戒してるね。やっぱりボールノーストライク。投げた。おお、失投。ただあのストレートは狙い目といえば狙い目だったけど、ここはボールか。ストレートの振ってもよかったかもね。さあいよいよ最終回。先頭バッターは川端。投げました。打ちました。トラフラッタだった打球はショートフライ。掴みました。全然守備機会ないな。マジで。バッターは2番上田。やることがない。いや、やることがないって言ってもさ、カバーとかできてないからね。打ちました。打球はショートの右。二塁フォース。いやすごいわ。このゲッツーのシーンとか見ると。終了です。カープ圧勝です。この二遊間って本当すごいわ。本日のヒーローたちのインタビューが大瀬良さんとミカミックスの本当に今日は2人とも大ヒーローインタビュー。いやちょっとね、初回4点取って大瀬良さん調子に乗ったんですけど、まあ、ピンチをね無事切り抜けたんで9勝してんのか、すごいな。野手ってそんな疲れない？全然疲れねえわ。あ、あんたミカミックスだよね。私山崎花子。っていうかさ、プロ野球選手にさこんな簡単に話しかけられんの？道端歩いてて。いやまあただね、ファンはその他に4150人いるからね。他にこの4151人のうちの一人ってことでしょ。まあ好きなんだって言ってもこれは選手として好きってことだからね。私と付き合ってるって早っ。まあ、まずは友達からでしょう。友達になれるのもすごいよね、野球選手と。こんな簡単にさ道端でさ、一ファンがさやってきてさ友達になったよなんてさ。いやまあ女性はね、あのすぐ友達になってあげますけど、男性だったらお前もスタンドから見てろやみたいな。送りと練習しよう。あ、デートとかできんだね。デートしよう。奥湯はほったらかしとこう、とりあえず。もうあいつ全然強くなんねえからさ、今日はどうしたの？まあ、まずは食事だね、やっぱり。
まあちょっと1年目だけど、スーパーってかスーパーセレブコースでいくらかかったっけ。10万とかだっけ。ちょっと請求額が怖いなマジで忘れた。いくらだっけ。また伊勢海老かよさっき食べたよねってクレーム出せよ本当に。キャビア尽くし。キャビアとか食ったことないからな、まあ、伊勢海老も食ったことない。27万か。結構取られたな。やばい、ちょっと贅沢は禁止しよう。だってこれさ、月に入ってくるさ半分持ってかれたかんね給料日に来て半分持ってかれたみたいな。早いんだけどこの人どうなの。ちょっとまだ早すぎでしょ。すげえ積極的だなこのファン。これはちょっと断るって言ってもまだ別にさ、チャンスこれでさ、じゃあねみたいな感じでさ、ミカミクソバカーっていやいやいや、最近の子は積極的だな。ほんとちょっとおじさんついてけないわ。先発はヘーゲンズ。奥井は相変わらずいないからな。ちゃんと俺が飯食ってる間練習してたかな。絶対練習してないわあいつ。まあ女の子と遊びに行ってんのは秘密だけどね、奥井には。まずは1回の表、ちょっともう1回スコアを見よう。うん、まあここら辺は特に変わらず、まあそんなねコロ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 変わってもあれだけど、一発、結構一発とか持ってるやついるな。乱調なんだ。対ピンチ F 玉持ち。うちのヘーゲンズさんはカットボール、カーブ1か。速球で押す感じかな。あでもキレがあるね。カットボールが手元でクイッて曲がるのかな。それは確かに打ちづらそうだな。打たせて取るっていう選手か。そうすると第2球投げました。打ちました。ショート右の当たり、アウト、うん、よしよしよし。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番上田。ピューンってなってる。来た、待って、ここ定位置、定位置じゃないけど、すげえ心配そうな顔してんだけど、あの二遊間、あいつ守備大丈夫かみたいな。あすごいすごいすごい。ヘーゲンズこの回きっちりと3人で抑えています。カープ立ち上がりを無得点に抑え、2回の表これからスワローズの攻撃に。やだな、守備苦手な人は本当にこれ来んな。あおおすごい、アウト、これでワンアウト。マジすごいわ。バッターバントの名手大引き投げました。打ちました。ボールはライナーで宇宙間へ掴みました、うん、これで2アウト。あれもちょっとありません。バッターは6番すごいよね。打ちました。前進しながら取るって。エルドレッド自らベースを踏んで3アウト。ヘーゲンズ三者凡退に抑えています。2回の表が終わってスワローズ無得点で終了です。椅子意外に硬そうだね。なんかチャンス、チャンスはものにする。先制のチャンスです。ヘーゲルさんの声援が届いています。援護をした一行のストレート見逃してしまったか。第2球投げた。しまった。ライト落下点、詰まった。取りました。これでワンアウト。やばい、チャンスに弱いな。変わりません。しかしきっちり点は入れてくれたね。これからスワローズの攻撃に入ります。この回のここをまず1人目抑える。よし、さすが。右バッターカットボール持ってる人多いな、うちのチーム。投げた、打ちました。ピッチャー返し。これは菊池噛んだ。セカンドあれくらいだったらな、二遊間が何とかしてくれるか、ね、バッターはピッチャー小川。投げた、打ちました。初球打ち、ピッチャー返し。これはそうだ、取ってくれるよね。アウト、すごい。スリーアウトチェンジ。ヘーゲンズ三者凡退無得点に抑えています。抑えてるね。3回の表が終わって2対0か。2点リードは変わりません。試合はこれから中盤4回に入ります。この回の先頭バッターは川端。打った、田中ボールを掴んだ。一塁送球。いやもうずっと二遊間活躍してるわ。ランナーはありません。バッターは2番上田。打ちました。一二塁間抜いていった。上田いいバッティングを見せました。左バッターボックスには雄平。流し打ち、レフト線に飛んでいますが、ヒット。無理か。一塁ランナー二塁を。いやでも俺もうどうしようもないもんね、あそこまで深いところに打たれたら。雄平いいバッティングを見せました。ピンチだな。カープ同点のピンチを迎えます。ちょっと本当に同点のピンチじゃない。雄平早い。ファースト後方のフライ。よし、オッケーオッケーオッケー。掴みました。これでツーアウトにできたのはでかいな。あ、じやる気ないわなんでこんなやる気ないのこいつ。投球これから5球目。高め、空振り三振。最後はキレのある変化球。4回の表が終わって2対4回の裏、これからカープの攻撃に入ります。第1打席はライトフライに倒れています。あ、しまった。初球をスライダーを。おー、危ない危ない危ない。
第2球投げた、打ちました、どうだ、超えるか、交代、取りました、無理か、これでワンアウト、ランナーはありません。確かになんか玉持ちを持ってるだけあってちょっとフォームが嫌だな。3点を追いかけます、スワローズの攻撃、打ちました、1、2、3、おお、かっけえ、マジでエルドレッドさんマジかっけえっす。投げた、カーブ、空振り三振、バッターは8番中村、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。これは引っ掛けた、これは打たされてショートフライ、取りました、これで3アウト。内野手は本当守備機会多いな。ピシャリと抑えています。お、回ってきた、カー追加点のチャンスです。今日はライトフライとセンター今日な、打ってないからな。第2球投げました、ちょっと打っとかないとね、やっぱり1試合に1本。ホームランだ、ホームラン、第13号スリーランホームラン。さあこれで今日も勝ちは安泰でしょう。 7-0 チームメイトが迎えます。なんか本当調子に乗ってる新人だよなこいつ。スワローズ大展開、バレンティンだ、バレンティン本当怖いわ。打ちました、ファースト左横のフライになりました。こういうのとかね、なんかファーストが取るのかセカンドが取るのかよくわかんないね。まあ、ストレートかけるんだろうけど。バッターは2番上田、投げました、打ったいい当たりだ。待って、前で散ったよ。あいつざっけんなみたいな。三塁、三塁でストップ、上田、あれ取れたよね多分。なんかねついね前に出ちゃうんですよね。打ったセカンド正面、アウト、スリーアウトチェンジ。すんません、ほんとすんません。残塁に終わりました。試合は終盤7回に入ります。バッターは恐怖の核弾頭山田、今日は低め、空振り三振、まずは先頭バッター、やる気のない動き、仕留めました、投げました、打った、流し打ち、打球はライト右、これはファールか。第4球を投げました、外角低め、空振り三振、2者連続三振。第2球投げました、打ちました、セカンド右横のゴロ。ライナー性の当たりだとさ、あんまりあの赤い枠が出ないからさ、ボールどこ行ったってなるんだよね。カーリードで迎える7回です。中尾、第9球もうシュート左か。第10点取ってんね、投げた、11点にしようか。打ちました、痛烈、打球はそのまま伸びていく、あー行かないか。ナイスバッティングです。広角打法はね持ってないからね。あ、1点取られた、最後しました。最後まで投げたのかな。さあ本日の平原7回無失点、まもなくインタビューが始まります。意外に早く終わったね。エルドレッドさん本日3打点、ご覧いただきました一戦は守備もねスーパー守備が出たからね。7勝2敗いいね。エルドレッドさんも23号か、マルチヒット3連続マルチヒット、5回の本塁打も良かったな。強い、マジで強い。スタミナがこれさ、どんどんスタミナが上がってくんじゃないか。今日も素晴らしい活躍だったな。伝説のホームランバッター、そういやそんなんあったな。条件がわからん。スローイングスパイク、条件がわからないまま終わってしまった。ホームランバッター2、あ、連続で打つってことね。なるほど、やろう。これってさっきのさホームランバッター1のさ連続ホームランってさ継続されてんのかな、それともまた1からカウントされ直すのかな。まあ、分からんがちょっとあのデートできんの、あ、デートしよっか。いやだから早いんだって本当に。でも普通にさ何食わぬ顔でこう電話出るよね。え、なんで電話してくるのみたいな。じゃこれ公園で1回話し合おう、落ち着いて、落ち着けって。まず熱っ。今日は帰ろうか。暑くてデートどころじゃなかった。俺終わってんな。
私と付き合ってよってさ、今日の公園デートってなんかいいことあったのかお前。だってこれもう断るしかないでしょ。ずっとこれが続くのこいつバカーってこいつもほんとさ何も学習しねえな。というところで、じゃあ今回はこれで終了したいと思います。まあ、あの野手もやるとちょっと進みが、まあ、遅くなりますけれども、もともとね、何年もやるつもりではないので、このままやっていきたいと思います。じゃあ今日はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。